どうも、しゅうのじ、こじまじっくというわけでございまして、今回はですね、東京某所にあります、ぼたかご夫婦のお家にお邪魔しております。僕はもういつもね、インスタの方で拝見させていただいておりまして、今回マスクしてるんですけど、基本的には顔出し NG ということなんですけど、無理言って出ていただいております。だから、インスタでは本当に後ろ姿とかね、さっとこう映るような感じなんですけども、今日無理を言って出ていただいております。さあ、今回なんですが、見て、この後ろの素敵なキッチンを、いろいろと見せていただけるということでございます。それでは参りましょう。こじまじっくチャンネルスタートです。うわー、素敵なキッチンよ。全体的に統一感があって物が少ないね。もうやっぱりもう入ってすぐ触れたいのがやっぱこれよね。これぼたかさんの作品、めっちゃかっこよくない？お客様のもとに好きな作品が行ってしまうので、一応私のために作ってもらいました。はい、じゃあこれはぼたかさんからの、ぼたかさんへのプレゼントだ。はい、これは私のものです。これも超素敵じゃない？ウッド調のものが多いじゃないですか。これやっぱり意識されてるんですか？そうですね、プラスチックのものをなるべく減らして、木製品を中心に置くようにしています。やっぱそうなんだな。植物とも相性がいいですし、うんうんうん、やっぱり使っているうちにこう馴染んでくるので、こうなんかこうちゃんと使い込んでらっしゃって、はい、でもこういうふうに飾ると可愛らしいという。そうなんですね、古くなっても可愛いので、はい、この棚は？これはぼたか の手作りで作ってもらいました。DIY で、そう、ぼたかさん DIY もすっごいされるのね。これは？これはアラビアのブラックカラティッシュというシリーズで、うんうん、結構北欧系の食器が好きな方たちは皆さん持ってる。そうなんですね。はい、これ見て、これどっかで見たぞこれ。なんか僕これ九州で見たことある。これオンエアどっちが先かわかんないけども、おしゃれな人のお家にはこれある。これ何入ってるんですか？これ何も入ってない。一緒だ。一緒だ。どうしても欲しくて。僕も収納のプロでやらせてもらってるんですけど、収納グッズ工って収納せえへんのかいっていう、これが好きなんですもんね。これが欲しかったんです。でもこれ持ってる人一生のこと言ってた。これが欲しくて、これが美しくて、これが欲しかったんです。ただ何を入れていいのかわからないんですよって言うんですよ。みんなそうっていうの。何を入れていいのか。いつか使います。なんかシェーカー教というそのキリスト教のなんか古い由来があるらしいんですけれども、ここ1枚のこう木のつなぎがない。確かに最終的にここでこういうのを持ってきてると、そうですね、曲げ木と言いますか。でもここもなんかポイントになってますもんね。それも素敵ですよね。あ、冷蔵庫の上に置いてるこれは、これもちょっと熱くなるので、はあ、フェイクですね。冷蔵庫の上からちょっと熱持ったりするから、ここはもうフェイクでいこう、うん、でもちょっと緑があった方がいいからという。でこのフェイクの後ろにはこういうラタンバスケットが置いてあるから、これもなんかこう合うのよね。ここはどういうものが入ってるんですか？これはテーブルクロスですとか。そっか、はい、そのダイニングで使うもので、ちょっと使用頻度が低いものを置いてると。あとはちょっと大事なメンタに使わない食器をちょっと包んで置いてると。こちらはわー、すっごい素敵な食器。これは食器がちょっと透けて、少しずつ買いやすいんですけれども、これはセリアさんの、伸縮、はいはい、シンデレラフィットするっていう伸縮パッツするの、こうやってこうシンデレラフィット、これ、あ、そうです。これは単独でも使えますし、ティーソーサーでも使える形。へえ、素敵。これも、スヌーダイっていうアラビアの食器、アラビアの食器、はい、アラビアの食器持ってると初めて見たわ。いや、これもアラビアです、ね、
これもアラビアっていうブランドです。あ、そっちのアラビアじゃなくてすいません。本当にそういう知識がないのが恥ずかしいわ。こういう食器好きな人は厳選されてますね、やっぱりね、好きな食器だけでっていう、ちょっと好きなので増えてきてしまったんですけど、はい、そしたらなんか昔から持っているものとこう入れ替えてっていう、増えたら入れ替えてっていう形で、素敵、こちらもちょっと食器です、わあ、なんか素敵やな、綺麗にされてるな。これは小島塾さんが結構里分けるっておっしゃってる、ちょっと参考にしてくれてる、はい、参考にさせていただきます。嬉しくない？すげえ嬉しい。ちょっとなんかもうボタカさん家に来て収納のこと言うの忘れてるんですけどそう、こういう密閉容器ね、たくさん持ってる方いらっしゃるんですけども、こうやってね、蓋と容器を分けて収納すると、まあ、小スペースで収納できますよっていうね。片付けにお悩みの方はお試しパックがお得。ちょっとこちらの方もいいです、見せてもらって。シンク下、じゃあ収納、これはですね、はい、本当はこれと同じ棚がついてたんですよ、引き戸が。重いもの入れすぎて壊れちゃったんですよ、引き出しが、はい、でもう捨てちゃってました。引き出しを、引き出しをあらで、IKEA さんこれすごいよ、もうこのためにあるような感じのもうぴったりなこのシンデレラフィット感、はい、たまたまだったんですけど、後ろに行っちゃわないように、あ、支えを支えを、あそこにこれね、はい、こういうのを入れてもこうやって面が揃うように、そうなんです、素晴らしい。ここにはだからちょっとストック系の食材系が入ってて、ここはお菓子作りの、なるほどね、へえー、素晴らしい、すごい、へえー、だからいつでもツラがピッと揃うんだ、そうなんです、はい、ここはちょっと浅くて、うわーすごい、ここにカトラリーを入れてるんだ、なんか結構ちょっと浅いものが多くて、ああ本当は使いづらいんですけど、そっか、あんまり深さがここ自体がないですもんね、そっか、でもここにね、こういうグラスとか、マグカップがあるとすぐにこう飲み物も入れられるし、ちょっと行ったら、あ、行ったら、おしゃれなお家、行ったら行ったらは大事なので、外に置かずに、この小高さんあんまり使えない、そのシールはこれは取らないですか、行ったらなんで取らないんですか、普通取りますけどね、そういうこと、そう、皆さん取ってない方が、あ、そうなんですか、はい、多いと思います、このシール取らないんですか、取っちゃうと言ったらって分かんなくなっちゃう普通のなんか変哲もない、でもこれ使ってるんですよね、はい、使ってます、でも取らないんだ、結構取れないですね、もう何年も、初めて知ったはい、そしてこちらは、はい、いやもう厳選されたものだけが、でも本当はこれを縦型収納にしたいんですけど、ちょっと立てられる深さも、あ、そっかそっかそっか、もう今こういう形で収納してると、ちょっと考えてるのは、ここに本当は立てたいっていう感じなんですよ、これは何系のものなんですか、これは和食を出すときにご飯とお味噌汁とか、おにぎり出すときに、あ、おにぎり出してこれに入れて出してくれるかめっちゃ美味しそうやん、お蕎麦とか、お蕎麦とこれに入れて出してくれる、もうすごいな、ここにはもうこういう平ら系のものを縦型に収納してらっしゃると、高さがあるの、24時間受験可能 e ラーニング集権、そしてこのコンロ脇もこれうまいことしてありますけども、これは、ステンレスのものにこだわっているんですけど、はい、全部くっつくタイプのものですね、これマグネットバー、はい、そうです、ここはマグネットとくっつくんですね、これは粘着テープで、あ、くっつけて、はい、マグネットがいけるように、はいはい、うで、でもここにはもうステンのものしか置かないと、はい、これは、はい、これはひでまるさんのお宅の
真似しました。そうですよね。そう、秀丸さんのお宅もお得をこうやってねかけてらっしゃって、ここの掃除がねすごいしやすいからっていうのを真似されて、はい、やっぱいいですか。はい、いいです。絶対に効きますね。あ、やっぱりね、それもおっしゃってた。だからこうすることによって掃除しようかなという気になるから、はい、なるほどな。そしてこの下は、はい、これはここは、まあ、あの見栄えがあんまり良くない2軍のものたちでも使うもの、あ、そうか、1軍がこっちにあるから、はい、2軍はちょっとここにでも使うものっていうね、はい、素晴らしい、うん、ああ、で下がわあ、綺麗な立て方収納、油とか、うん、調味料、調味料と大きめのお皿をここにします。でフライパン、うん、あ、フライパンは、うん、このフライパンが好きすぎて、うん、これだけは出しています。あ、そういうことしまいたくないんだ、これも出してみたいんだ。はい、これはマイヤーのスターシェフのスリーって感じで、なんか美しいもんね、なんか、そう、見かけも好きなので、うん、出しっぱなしにしてます。素晴らしいね。そういう、なんかこう自分が好きなものをただしまい込まなくても僕もいいと思います。こういうなってだけでもこうするとかわいいもんね、絵になりますもんね、こうやってね。はい、これはセリアさんですね。これセリア？セリアさんなんです。中がちゃんと見えて、これかわいい。かわいいね。これ100円じゃないですか？100円です。はい。これ100円これ。はい、ということでございまして、今回はボタカさんご夫婦のキッチンを見せていただきました。いや、もうね、収納のプロです。資格持たずしてここまでやられたらもうプロの賞が上がったりです。これはちょっと本当に素敵すぎた。でも苦手ですか、収納？はい、苦手です。本当に今整理収納アドバイザーの方たちのインスタとかをよく見てます、うん、いやでも苦手な人のキッチンじゃないよ。収納のプロになるところはないですか？ないです。いや、本当もうスカウトしたいぐらいの。ボタカさん、何かお知らせございますか？はい、ボタカボタニカルでインスタグラムをやっております。このキッチンも時々登場しておりますので、ぜひフォローお願いいたします。はい、本当に素敵なインスタやってらっしゃるので、概要欄に URL 貼っておきますので、ぜひともチェックの方をお願いいたします。はい、というわけでございまして、ボタコさんでございました。どうもありがとうございました。以上、シルノジコジマジックでした。ご視聴いただきありがとうございました。コジマジックの会社に片付けてほしいという方は、先着5組だけの季節限定キャンペーン、またはお得なお試しパックをご利用ください。片付け上手になりたいという方は、24時間いつでもどこでも受験可能な e ラーニング集権にチャレンジ。今すぐチャンネル登録をして概要欄をチェック。